写真拡大。全2枚。T シャツでオーナー会議に出るのは僕だけでしょう。27日に都内で行われた第48回ベストドレッサー賞の授賞式で2度目の受賞となった楽天の三木谷浩司、世耕弘参院自民党幹事長、女優の杏子、俳優の室伏義ら各界の著名人が居並んだ壇上にグレーのジャケット、黒の T シャツ、黒のスキニージーンズ、同じく黒のスニーカーというラフなスタイルで登場。我々インターネット業界ではスティーブ・ジョブズ、米アップル社創業者の黒 T シャツというのが一つのスタンダードになっていると説明した。この5時間前には同じく都内で行われたプロ野球オーナー会議で議長として1年の任期の最後の務めを果たしたが、会議後の会見は所用のためとしてキャンセル。斉藤コミッショナーに説明を任せて会場を後にしていた。近鉄とオリックスの合併に揺れた15年前の2004年、三木谷氏は堀江貴文氏率いるライブドアとの球界参入争いを制し、話題性を評価されて同賞を初受賞した。その席でのこと。ある大手アパレル勤務の男性から、私の小学3年の息子も野球をやっているんですよ、どうぞよろしくお願いしますと挨拶され、ぜひ将来はイーグルスに入ってくださいと返していた。このアパレル勤務の男性こそ現在楽天で守護神を務める松井裕樹投手24の父、良雄さん62だった。野球を始めたばかりの当時9歳の長男を若きオーナーにプッシュしていたことになる。15年後の今回にサプライズとして招かれていた良雄さんは、15年前に三木谷会長が返してくださったのは社交辞令だったと思うんですが、まさかまさか現実になるなんてね。勇気がイーグルスにお世話になっているのは運命なのかと思いますと、三木谷会長に祝いの花束を手渡して感慨深げだった。 IT 業界の風雲児にとっては差したる熱意を感じさせなかったオーナー会議よりは有意義なイベントだったのかもしれない。片岡勝。